続きまして40番君津歌之助菊地美紀代さんで屋形船、どうぞ。いつかは夢を実らぬ花なら綺麗でしょうね。明日の約束できないが季節の旅に会えるなら信じて待ちますしだれ桜の差し向かないよほど愛強さけ優しさあったいぬくもりください花火優雅どちらも涙を泣いてるけど人はどうして目に合う切ない恋としながらお前私も会いたい